とか。この間お前、あれだよ。うん。俺もさ、あ、うん、そうだと思ってたんだけど、うんうん、あの、高田先生に怒られてたよ。俺が？ LF で、LF で。なんだろう。松村くん出たろ、はい、はいはい。松村くん出て、徳川家康って、うん。あ、あの、ま、大前神様ね。そうそう、大前神様出たろ、はいはいはい、うん。高田先生はちゃんとチェックしてんだから、ああいうの。すごいね、もう怖い怖い。松村くん出てたらそれはチェックしてる。まあまあね。なんだこれ宗教の番組かと思ったんだって、最初。どういうことどういうこと、お前神様。あ、お前神様。悪いよ、お前。わかんない。タイトルね。パンと響けよ。いや、ごめんなさい。タイトルでね。うん、あ、はいはいはい。この夜中に宗教の番組やってるのかと思って見てたら、田中が出てきやがって、つって。で、順風満帆を、うん、俺も気になったんだよ、それ。何徳川家康はね、つって、うん、あの、うん、松村くんが順風満帆を、うん、順風満帆つったのかな、うん、あ、言ったの、うん、言ったんだよ。で、順風満帆。で、そしたら、田中が正すだろうと思ったら、そうそう、順風満帆でね、つって、何度もそれ繰り返してて、俺がもうバカ二人、何やってんだよ、え、高田先生はもう怒ってたよ。ほんと？そうだよ、お前。全然記憶ない。見慣れてるよ、お前。順風満帆順風満帆が分かんないんじゃん、もうどうしようもないな、あいつは。順風満帆なんて俺言ったこと記憶ないもん。順風満帆しか知らない。だからぼーっとしてんだよ。あ、そうなの？で、ぼーっとしてんだ。でも俺も言ってんだ。そうだよ。へぇー。で、田中、ダメだな、つって。あいつも幸せボケだろ、つって。視界に覇気がないもん、つって。言われてたよ、さんざん。もう何言っとってもぼーっとして顔して。あ、帰りたいなぁ。そんなわけねえ。こっち帰りたいな。萌えちゃん、萌えちゃんって言う。そういう状態だろうって言って。全然そんなことない。散々怒られてたぞ、お前。あ、ほんと？うん。あら、恥ずかしいよ、お前、俺。俺もだから、その、はい、見て。気になったんだ。あの野郎、うん、なんで直さねえんだ、これ。そりゃそうだよね。思ったんだ。順風満帆。みたいな、さ。聞いたことないだろ、そんなの。ただ、確か字はそうか、順風、まあ、ほっていう字だからね。だ、字で見てないだろ、ね、いやいや、見てない。だから俺は全然覚えてないもん。順風満帆のことを。もうエロい、頭の中が、満帆満帆って。満帆のことしか考えてないから、満帆とかそういうことしか考えてない。いやいやいや、そんなことないけど。萌えちゃんの満帆みたいなことだ。山口満帆みたいなことだ。ごめんなさいよ。順風満帆って俺も言ってんだ、そうだよ。もう。あ、それはちょっと本当ダメだね。でもバカ二人だね。恥ずかしかったよ、つって。あ、そう。高田先生怒ってたよ。へぇー、うん。そうですか、うん。スタッフもな、そこ絶対使わなきゃいけなかったのかね。そんな、これおかしいと思ったんだね、編集しながら。どうなんだろうね。そういうのって。こいつら順風満帆。スタッフはいいんだよ、どうだって。お前だっつあ、そう。すぐそういう時にスタッフのせいにやる。いや、せいというか。だから。あ、そうか、じゃあ、そう、ちょっとな。あ、そう。気をつけない。で、俺も思ったんだよ、うん。こいつ何の興味も持たずに聞いてるな、この話って。あ、じゃあ確かにね。うん。いや、確かに。ちゃその、それを見たらそう思うわなってことよ。いやいや、その部分じゃなくてよ。うん、その後の家康がどうして、松村が一生懸命、うん、さあ、松村が喋ってんのに。うん、あーみたいな感じの、そう。リアクションなんだよ。また目が死んでるやつ。魚の目になってさ、そう、面白いね。そういう感じ。早くうち帰りたいなー。いやそんなことはない。もうえちゃーみたいな。そんなことはないですけど。いや、そう見えてるんだよ。あ、じゃあ気をつけないと。ダメだな、お前は本当に。ちょっと目を離すと、すぐそういう感じになる。俺がいないと思っても。いや、ただ、気抜いてる。目を離さないよね。目を離さないよ。